卓上ラボ岸田戯曲賞を読む。演劇界の芥川賞とも呼ばれる岸田戯曲賞、その受賞作を読み感想をしゃべる音声番組です。はい、私が架空城という、架空の畳で書く、小さい劇団をやっている小野寺です。今日も私の話を大木さんが聞いてくれるね。そう、あの戯曲にあまり関心のないグラフィックデザイナーの大木さんが聞く。あまりそれを言いすぎるのもなんかこうどうかなって思ってきたんだけど、なんかでもだんだん出てきた、だんだん興味が、興味っていうかね、でも知識ついてくるもんね。だんだん知識がついてくる。なかなかいないよ、興味アングラしてんのの名前言えるグラフィックデザイナー。そうだね、うん、そうだからそうやってちょっとあの養成していこうかなって。俺結局もともとこれさ、俺がさ戯曲の話ができる友達がいないところから始まってるから、大木さんがこう知識がついてくると、なるほど、俺と戯曲トークができるなんかこう友達ができるんじゃないかっていう野望もあるわけですよ。なるほど。そう、このセリフはあれだよねみたいな、ここってあの唐十郎で言うところのさとか言ってくれると俺は結構嬉しいっていうのもあるんですよ。なかなか読み込まないといけないとこがあるけど ね。で今回はそういうね、趣旨だもんね。そう、今回ちょっと趣旨あるということで、じゃあ、 まあ今回の話早速いきましょう。はい、今回はですね、別役みのる先生でございます。ついに来てしまった。ったね、でも避けては通れぬ別役みのる。まあこの、まあ初めにね、唐十郎のことを話すところから始まっといて、今更ビビることもないんだけど、うん、まあビビりますね。リビングレジェンドなので、やっぱあの、生きてまだご存命のね、生ける伝説の方なので、まあね、こういう人のこと喋るとね、でもまあいい。マッチュリの少女、岸田戯曲賞受賞作なので、まあ、今日本も持ってきたんですけど、これは当時出た本です。まあ、これは再版かかって、増刷の本ではあるんですが、本の形としては当時のもの、受賞当時の1968年に出た本。ね、非常におしゃれで可愛い。エアメールの。ね、そう、手紙の束が、こう、アンディ・ウォーホール風にこう。中身はね、グレーの、ね。うん。ウォーホール調にこうコラージュされてるっていう、ちょっと洒落た作りですね。まあ、これ1968年当時出たね、別役みのる第一戯曲集なんですね。マッチ売りの少女象という形で本は出てるんですけど、うん、ちょっとこう見てごらん。ここにね、もうとにかくね、別役みのるといえばというね、初期代表作全部収録されてる。あの、極端なこと言えばこの一冊を読めば、別役みのるの前半はほぼ網羅したと言ってもいいぐらい、もう代表作ばっかり詰まってる。とにかくね、あの初期にめちゃめちゃもう代表作を連発してたという意味でもあるんですけどね、ちょっと収録作をね、言いますと、マッチ売りの少女、赤い鳥のいる風景、カンガルー、打天使、ある別な話、象というのが入ってる。で、特にこのマッチ売りの少女と赤い鳥のいる風景ってこの2本の戯曲で別役さんは受賞されました。うん、1人の作家で2本の作品で受賞する。すごい。1回でね。うん、あ、1回で。そうそうそう、マッチ売りの少女、赤い鳥のいる風景、この 2作で受賞と。そうなん、いうことで、まあちょっとだけ事情があって、あの前もちょろっと喋ったんだけど、あのこの前の回ちょっと岸田戯曲賞がリニューアルした関係で、この前年なかったんですよ、あの開催されなかったんですよ、岸田戯曲賞が。だからその前の年に書いたものも候補に入ったんですね、この2年間で。あの発表された作品になった。お、すごいじゃん、2年間 で。そうだから、うん、今年マッチリの少女、去年赤い鳥のいる風景みたいな感じで逆かな。なるほど、うん、2年分の候補作として2本上がったんだけど、うん、その2本ともで受賞したというね、すごい、もう別役みのるの回だったというような感じですね、これはね。あとね、ここにある象っていう作品もあるんだけど、うん、まあ別役みのるといえば象っていうぐらい、うん、その初期の中ではその象っていうのが突出した傑作、うん、あのもう別役みのるの名を天下に知らしめた作品として有名なので、うんうん、まあその3作品ですね、主にね、うん、そのマッチ売りの少女と象と、まあ、赤い鳥のいる風景、うん、その3作がもう別役みのるの中では初期ではもう別格の傑作という感じですな、はい。なんでこれ1冊あればね、うん、割ともうあのなんかあのうるさいおじさんに絡まれた時にちょっと返せる技は身につく、あのお得な1冊ですよ。だからあの別役みのるさんって今5作品入ってる通り、うん、この1冊の中にやっぱ短編なんですよね、基本この時期は、うんうん、一幕ものといってワンシチュエーションのものが多かったので短いんですよ、一本あたり1時間とかなんですね、うんうん、だからね、やっぱり、ね、一本読んだだけではその全体像が、ちょ作家の全体像がちょっと見えづらいところがあって、あの何本か続けて読むとなるほどというかね、うん、この人の別役みのるの世界みたいなものが把握できるという意味でもね、あの何本か読んだ方がいいっす、あの面白いというか、あの把握できてくるんだね、別役みのる感みたいなものが、別役みのるマインドが入ってくるという感じがありまして、まあおすすめです。だから何本か読むと面白いかなとは思う。なるほど、ね、で実は今回はね、大木さんに
なんと事前に読んでもらった。そうそう、初めての試みとかで、やっぱ俺ばっか喋るのも、まあ俺ばっか喋るんだろうけど一応なんかね、一方的にこう言うのもあれかなと思って、そう、マッチ売りの少女を、ね、マッチ売りの少女を、まあ、事前に読んでもらったんですよね、うんうん、でまあその話をおいおいしていくとして、うん、どうでしたいやでも多分そう何個か、うん、読まないとそのマインドが多分伝わってこないだろう。まあまあそれはそれとして、マッチ売りの少女を読んでみてどうでしたか。なんか結構サラサラ読めるっていうか、ね、うん、あんまりつまずかずに読める感じ。読みやすかったでしょ。読みやすかった。割とね、リーダビリティが高いと言いますかね、うん、そんなあの難易度高くないですよね。あのただ読むことだけに関して言えばね、うんうん、こうなんだろうね、演出家によってすごい内容がばらけそうな感じが、ね、いいこと言いますね。抽象度が高いっていうかね、うん、ちょっと、うん、まあ、っていう話はおいおい、おいおい紐解いてみましょう。うん、まあでも、まあ、一応内容が入ってるってことだから。そうだね、入ってる。そうそう、うん。それでどう読んだかっていう、うん、謎がいろいろね、この戯曲にはあるな戯曲なんですが、うん、それがね、解けていくような、ね、なるほどね、感じで喋るという。ほうほう、いいね。で、まあ、データ言うと、このさっきもちょっと言ったんですけど、1968年、うん、第13回、岸田戯曲賞受賞作と、受賞と、別役になるね。うん、で、マッチ売りの少女と赤い鳥のいる風景の2本、うん、で、受賞されましたということですね。うん、別役稔さんについて、まあ、あの一般的にどう言われる、もう本当にね、一般的にどう言われるかというと、うん、ベケットというですね、うん、あの外国の作家がいらっしゃるんですけど、ゴドーを待ちながらっていう有名なね、うん、作品を書いて、ベケットさんという、まあ、人がおりまして、うん、まあ、その人に一般的に影響を受けた、うん、ベケットの文体というものに非常に影響を受けた、うん、まあ、日本の不条理演劇の第一人者、うん、日本で不条理演劇というものを始めた人だとされておりますね。不条理演劇。不条理演劇。はい。これが今回のキーワード。なるほど。不条理ですね。不条理ね。あの、小町風での時は無言劇だったでしょ。ああ。うん、いや、でもまあそうだとしたら、うんうん、要するに看板があるじゃん。みんなそれぞれ、それなりのやっぱり、黎明期の作家とかね、そういうある時期の作家にはやっぱり自分だけの武器があるでしょ。なるほど。別役見るといえばもう不条理。もう、うんうんうん、イコール不条理、うんうんうん、別役稔と不条理は切っても切り離せないと。なるほど。別役稔が不条理と言ってもいいというくらいですね。まあ、不条理演劇というものを立ち上げた人だと言っても、まあ、だからもちろん外国にそういう動きがそもそもあって、うんうん、そのベケットだとか、まあ、イオネスコだとか、うんうん、アラバールだとかみたいな、まあ、そういう一連の人たちがいまして、それまでの既成の演劇ではない演劇を作った人たちがいて、うんうん、でそれをいち早くキャッチして同時代に別役稔さんなんかビビビと来て、で、まあ、それを本案というか日本風に自分なりにこう咀嚼してアレンジかまして、うんうん、提出したと、うんうん、でね、まあ、不条理については、うん、おいおい語りましょう、はいはい、不条理ってね、あの、つまりちょっと僕らがなんとなく今割と普通に使うこともあるんじゃない、うんうん、不条理って言いますね、非合理とか非論理的というような意味ね、あの意味だけ言うと、うんうん、理屈に合わないとか、うんうん、非合理的だとか、うんうん、いう意味なんだけど、本来ね、不条理演劇ってそういう意味でもなかったんですよ。まあ、それだけの意味じゃないというか、うん、不条理演劇ってのはこういうものだっていうのはちゃんとあったんですね。へー、実はね。まあ、そんな難しい話じゃないんだけど。うん、で、一つだけ大事なことは、うん、あの、不条理っていう概念が不条理演劇から始まってるんですよ。だから、初めに不条理っていう概念があって、それを演劇に応用したんじゃなくて、不条理演劇というものがまず作られ、うん、その不条理演劇の要素から不条理という言葉が取り出された。へー、だから、不条理ってね、不条理演劇のことなんです。なるほど。演劇のことなんです、不条理って。イコール演劇用語なんですね、もともと言ってみれば。条理っていう言葉はある？条理ってのはあります。うん、だから、まあ、その条理っていうのはだから合理的だって意味、うん、あの。理屈にかなってるって意味ですね。うんうんうん、理にかなってる。でそれにかなってない不条理、うん、だからなんだろうな、うん、あの、ま、今だから本当にその言葉の意味だけで言うと、大好きだから殴るとかね、不条理だなみたいなことになるわけですね。普通大好きだったら抱きしめるだろうみたいなところを、大好きだから殴るとか、うん、大好きだから殺すとか言うと不条理というように、うん、まあ、今は我々はそういうような感じで理解しますわね。もともとはね、その不条理演劇というものから不条理という概念ができたんで、逆ではないんですよ、うんうん、それはすごく大事だから、うんうん、演劇に特有の実は概念、不条理というの、うんうん、演劇以外からは現れなかったんだね、うん、言ってみればね、不条理という考え方自体が、うんうん、だから非常に大事なことなんですよ、うんうんうん、不条理と、ね、演劇はね、切っても切り離せない、うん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 、不条理って演劇にすごく大事な要素、なるほどね、うん、条理だけで演劇できたらすげえ大変じゃん、そうだねなんていうかこう、ちょっとさっきちょっとそういう話もしたけど、あの理屈だけでできてないから芝居って、うんうん、ちょっと理屈に合わないことをやんなきゃいけないのがお芝居だったりするから、それはね、やっぱり本当カリカチュアだったり何かのデフォルメであることが多いからね、うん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 、だからまあ本質的に演劇って不条理的な要素をはらんでるんだけど、まあ、その要素を拡大させて、
作ったってことね、その不条理的な演劇をね、ある時代にある人々が、でそれがまあこの60年代後半から70年にかけて日本でも炸裂したと、もう圧倒的支持を集めたってことですね、うん、世の中の人々のね、という感じですね、うん、まああの歴史的なことだけ言うと、その第二次世界大戦の後とかに、まあその、まあ、さっき言ったベケットとかイオネスコみたいな人たちが、まあその不条理演劇というのを旧来の、うん、形にとらわれない形 で作ったっつう感じです。でまあ別役みのるさんってね、今はちょっとあんまり知ってる人も少なくなっちゃったかもしれないけど、まあある時代まではまあ有名人でしたね、うん、非常な文化人と言いましょうか、うん、あの面白いエッセイ書くおじさんとして宮沢清の先輩的ポジションでもあると、うん、なんとなくね、うん、あのとぼけた顔して真面目な顔で変なこと言う人みたいな、うん、あの一見学者風なんですよ、すごく理知的なお顔をなさってるんですね、うん、一見怖いなんか、うん、教授みたいな顔してるんですけど、うん、おならの成分というのはとか言って、ね、いきなりあのどうでもいいこと話し始めたりするようなちょっととぼけた人食った親父みたいな素敵なダンディーなね、素敵なあのお茶目なおじさんみたいな面白い人なんですね。ちょっと品があって面白い、うん、あのほら別役レイさんとか知ってる、イラストレーターなんだけどひらがなで書く別役レイさん、うん、まあまあいるんですけどね、うん、その人はなあの娘さんだったり、ちょっと文化人一家なんですね。すごいね。マニアックな話で言うとね、寺田虎彦というね、うん、科学者でありながらエッセイストというとてもまあ博識の博覧狂気の、まあ、有名な学者がいるんですけど、うん、まあ、その人のね、娘、寺田虎彦の娘の、孫ですね、あ、ひ孫だだから系譜系譜だからちょっと大正時代とかの人なんで、寺田虎彦は、うんうん、まあ、だからそういうなんかちょっと由緒正しい家柄の、ね、なんていうかこれ学者インテリ知識人こう系列の系譜の、あれだね、DNA をぜひとも保管しておきたいみたいな、ね、頭いい家の子は頭いいじゃないが、あのそうやって家系たどっていくとかなりこういいところにたどり着く人だったりして、だからまあ出自がはっきりしてるような、うん、ちょっと立派な人なんですね。立派だ、うん、でまあ歴史的なことを言いますとですね、あの早稲田大学でございます、早稲田出身の、はい、方でして、これがねあの初めにね、あの早稲田大学にあった、うん、その演劇サークルで自由舞台っていうのがあったんだって、でなんかねあの部員数200人とかいて、ものすげえマンモス演劇サークル、うんうん、でそこに入ってでなんか制作とか始めてた、裏方をやってて、でなんだかんだありまして、ここでですねもう一人のリビングレジェンド、アングラ四天王の一人、はい、鈴木忠、地の鈴木忠ですね、唐十郎に少女仮面を描かせた例の鈴木忠と出会いまして、だからね実はね鈴木忠とね一緒に劇団をやってたんです。なんですか、青い炎みたいなね、青い炎みたいなそうそうそう、レジェンドたちはみんな同じ場所にいたみたいなそう、で実はねこの鈴木忠さんって、前も言ったんですが、鈴木忠さんって演出家なんですね、作家ではないんですよ、その4人の中で唯一、うん、ね、なんだけど、じゃあ誰が作家をやってたのかっていうのは、別役みのるが作家だったんです、つまり別役みのる作、鈴木忠演出、おという形で、ちょっと面倒くさいんだけど、さっき自由舞台に入ったでしょ、うん、でその後で、ね、自分たちで新しい自由舞台作ろうぜって言って、あの新劇団自由舞台っていうのを作ってんですよ。この辺が実はね、あのちょっとウィキペディアとかではね、終えてなくてですね、この自由舞台を混同してることが歴史的に多いんですが、違うんですね。初めにこの人たちが入った自由舞台と、その後作ったこの人たちの自由舞台は違う自由舞台なんだけど、ここがちょっと歴史的にね、混乱しがちで、よくね、自由舞台入団とかね、自由舞台結成って書かれちゃうことがあるんだけど、違うんですよ。この人たちが作ったのは新劇団自由舞台なので、まあ、その後名前変えまして、早稲田小劇場になります。あの、劇団の名前がね。1966年に早稲田小劇場というふうに名前を変えると。で、まあもう新劇とかね、当時流行ってた新、まあその新劇やめようぜみたいなね。まあ、アングラムーブメントの旗手の先頭に立っていくような存在になるわけですね、うんうん、まあ、だから鈴木忠は演出家、別役みのるは作家という2人のコンビでですね、すごいね、レジェンドが2人も揃った最強の劇団じゃないんだけど、まあで旗揚げするわけです、うん、でね一方でね、この別役みのるはね単体でね、うん、まあ、さっき言った像というね、うん、作品を書きまして、まあ、これが傑作だという評判になった結果ね、あの当時では異例のですね、今言ったその新劇の方がこの脚本を上演したいと言ってきた。倒すべき敵にもうさっさと見初められてしまったお親倒すぞとか思ってたら、親がお前の力を借りたいってポンって言ってきた。みたいな、倒す前にもう進撃側が歩み寄ってきた。じゃあこれ、この本に入ってるのが像が一番古いやつ。そうですね、この中では一番古いですね。ああ。青年芸術劇場が像を上演するという、うん、当初としては大ニュースですね、うん、つまりそんな見もし聞いたこともない若造の作品を青年芸術劇場が上演するだなんて、夢があるロマンだね。そうという感じで、もう別役の一本釣りという感じですね。すごい。しかも関瀬秀夫が演出し、
まあもう大注目と。すごいね。いうね、オールスターキャストを揃えて、しかも当時の俳優の。で、まあこれがね、とっても注目を集めまして、で、まあ当時その像でも岸田翔高校にあったんですね。一度ね。まあでもまあ、例の、次も見てみたいという、例の作家殺しの一文で却下されまして、像で撮れよ、撮ってもらえばいいんだが、まあ像は却下されたんですけど、まあでもそれで天下に名を知らしめたんですね。この別役というのは何者だという。まあその像の評判もとても良く。ということ。なんだけど、本人はちょっとお金がなくてね、貧乏学生やってたんで、まあいろいろ学生運動とかいろいろね、過激な行動も当時の流行りでしてた人なんですが、まあ経済事情で大学は辞めちゃいました。途中でね。まあ多分演劇しかやってなかったし、別にいいんじゃないかって方ね。まあね、もう頭いいから。いいんですよ。で、経済事情で、まあ大学は辞めましてですね、ウェイターさんをやってたらしいですね。まあバイトでね、かっこいいおしゃれなウェイターでもやりながらね、お芝居書いて、鈴木忠に記憶を提供し、モテモテだったんだけど。早稲田小劇、かっこいいですよ、しかも結構ね、本当に。早稲田小劇場で、まあ上演をしてという感じなんですね。で、まあ、そのうちね、早稲田小劇場はね、現在のだからその小劇場的な発想を持っていて、つまり自分たちの劇、やっぱ唐十郎はテントだったけど、やっぱ自分たちの劇場を持たなきゃダメだというようになりまして、早稲田のね、喫茶店のね、モンシェリっていう喫茶店が早稲田にあるんですけど、その2階ね、その2階を改造しまして、まあ、かつてあったそのモンシェリという喫茶店の2階部分を借りて、すごい名前だな、喫茶店の名前。そう、モンシェリ。2階をね、改造してね、アトリエにしちゃったんですよ。へぇー。まあ、改造、ガク改造してね、劇場作ったんですね。多分50人ぐらい入るような、おそらくね、ちっちゃな劇場を、早稲田の喫茶店の2階に作ったと。で、このマッチ売りの少女の作品はね、そのこけら落とし公演、その、喫茶店の2階にさ、あれとアトリエを作ったぞと。俺たちの門出だと言って、やった第一作、旗揚げではないんだけど、早稲田小劇場のその新しいアトリエでの第一回公演としてマッチ売りの少女を、まあ、上演したと。ね、由緒正しい企画なんですよ。そういう意味でね。で、まあ、66年11月に、まあ、その鈴木正の演出で初演したと。マッチ売りの少女をしたということですね。で、まあ、まあ、その後はね、この人はもう作家として独立していくので、1968年には岸田劇場を取りまして、まあ、そこら辺をきっかけに、まあ、劇団を辞めました。それぞれお互い別の活動をしていこうということで、別役になると、鈴木忠はまあ別々になると。で、まあ、鈴木忠はだから、もう作家を失ったので、そこで、じゃあ、空にでも書かせるかって言って、少女仮面書かせたり、まあ、いろんな作家にね、書かせたりとか、過去の劇を構成してコラージュしていくっていう手法になっていくという感じですね。お互い活動が本格化していくという感じでした。でね、ウィキペディアね、間違ってるってことを指摘したいんだけど、岸田劇場、1968年受賞ですよ。ウィキペディアで63年って書いてありますよ。間違ってるから、誰か訂正して。もうこれじゃあ、こういうことでも普通に間違うんだね、こういうのね。こんな有名な事実でさえね。1963年岸田劇場受賞、おかしいんだろうって、時代が合わねえだろうって思うんだけどね、書いてあるんですよ。これ68年なんで、誰かウィキペディアを直しておいてください。はい。でね、あんま関係ないんだけど、この、数奇な運命、我々もね、今この戯曲のね、さまざまな歴史をこう旅している中で、数奇な運命、小さな世界の数奇な運命について語っていきたいんだけど、はいはい、まあ、今言ったその、早稲田小劇場のアトリエ、もともと喫茶店のモンシェリの2階に作った早稲田小劇場のアトリエはですね、まあ、その後ね、その2人が別れて、で、早稲田小劇場はね、それから10年後ぐらいの76年に、富山のね、戸賀村というところにね、まあ、移るんですね。つまり東京でやるのやめようってことになって、もいろいろ考えがあって、鈴木忠の考えがあり、国際的な劇団になるためには東京でね、こう小さなところにとどまっていったらダメだと言って、富山県にでっかい、富山に、そう、自然、まあ安いじゃん、富山土地が、まあね、だからでっかいもう自然を借景にした、なんかなんていうのかね、こう昔のギリシャの青空の下でやる演劇みたいな、大自然の中ででっかいもう自然を舞台にした劇場を作るんですね。戸賀村というところに、まあ、過疎の村を買い取って、言ってみれば村全体を劇場にしちゃうという、まあ、活動に入るんですね。で、スコットっていうふうにね、かっこいい名前変えるんですよ。いつまでも早稲田にいねえから、早稲田小劇場じゃねえ、もう俺たちはスコットだって言って、まあ、スコットの S は鈴木忠の S って感じで、まあ実際そういう感じなんですよ。鈴木忠カンパニーなんですね。で、スコットというふうに名前を変えまして移るんです。で、だから早稲田小劇場にがあったそのアトリエは76年明け渡すんですね。要するに自分たちはもう出ていくよと。で、そのモンシェリの上のところ、モンシェリの上がで、その建物はじゃあ別のやつらが使ったりとかして、やがてですね、そこは早稲田大学が買い取りまして、アトリエとしてビルになるんですね。そのかつて喫茶店だったその建物をビルに作り変えるんです。それがね、ドラマ館、早稲田ドラマ館という名前になって、早稲田大学が使うようになるんですね、演劇の施設として。で、それがまたいろいろね、建て替えたりとかして立派なビルになって、
今は宮沢明夫がその早稲田ドラマ館の初代芸術監督をやっているというですね、おー、新生ね、新しくなった、立て直した歴史があるね、はあはあはあ、すごい、だからね、歴史は辿っていけるわけなんですよ、すごいね、このね、ちょっと行ってみたくなっちゃったよ、そうなんですよ、まあ、ただの建物なんですけど、ただの劇場、ただの小劇場なんですけど、なるほど、そう、ただの小劇場、元といえば喫茶店の2階だった、元といえば喫茶店の2階で、その鈴木忠たちがアトリエを改造して自分たちで作ったものが、やがて、明け渡し、そこがビルになり、早稲田ドラマ館という建物になり、うん、早稲田大学が買い取り、うん、そして宮沢清美芸術監督を今やっているという、ね、歴史はね、つながっているんですねっていうね、うんうん、いい話でした。いい話、はい、そんな感じでした。え、富山の方はどうなったの？まあ、富山の方は富山の方でまだやっております。あ、スコットはスコットで独自の活動をしてまして、ちゃんとあの国際演劇祭やったりとか、毎年夏にね、国際フェスティバル演劇をやったりとかしてですね、やってます。あのちゃんとやっぱ鈴木忠は世界の鈴木忠としてちゃんと今も立派に活動をしているという感じですね。で、この別役さんの作風なんですけど、うん、登場人物ね、まず、うん、こいつに名前がついてないっていうことが多くて、うんうん、ほとんどね、男1とか、うん、女2とか、うん、男2とかで、そういうあの非常にこう匿名性の高い、うん、あの役名がついてないことがあるんですよ、うんうん、男とか女とか、うんうん、あのなんか何とかに入れた女とか、なんかそういうね、名前とかがつかないんですね。男1男2が多い。まあそれもね、実はちゃんと理由がありますが、まあとにかく固有の名前を持たないんですね。でまあ後で理由は言います。多分こうだろうという私なりの考え方もありますので、はい、まああります。であとはね、もう有名なのはとにかく電信柱ですね。あの舞台に1本ただ電信柱だけが立っているっていう舞台美術がこの人の芝居の約半分ぐらいです。へー、いつも同じなんですね。変わることもあるよ。あの、大体真ん中に舞台中央に一本の電信柱、それからまあ上手に椅子、うん、ベンチとかっていうのがこの人の芝居の大体の舞台美術なんですよ。特にね、ある時期、まあ、最近はそうでもないという話も聞くんですが、うん、もうある時期まで相当長い間とにかく電信柱にこだわり続けた、うん、とにかく舞台には一本の電信柱、話は違くても必ず舞台には一本の電信柱。マチューレの少女もそう。マチューレの少女はちょっと違うんですけどね。あ、そうなんだ、うん、でまあそんな感じでね、何かこう、要するに象徴的な舞台美術が一つだけポツンと舞台のど真ん中に立ってるみたいなことを好んでやる人なんですね。だからさ、この間もこれも言ったけどさ、ほら当時やった新劇とかはさ、セット全部作ってたわけじゃん。王宮のセットとか一切なくて、何にもない空間にただ一つだけオブジェが一個ポンって置いてあるというようなことを造形したんですね。これもこの人のアイディアです。つまり小劇場ならではのアイディアでね、金は使えねえし場所は狭いからそんなセットは組めないんだけど、何か作りたいって言った時に、何かその舞台全体を象徴する抽象的なセットを一つだけ置く、うん、小劇場で最もよくあるの、あの椅子が一つ置いてあるとか、 あれもやったのはほぼこの人だと言ってもいいですね。なんか意味を持つんだよね、うん、つまりその、あの美術というものが同時にそれだけしかないと、うん、なんかこう人物の心理状態までをもまるで象徴してるかのような、ちょっと意味が出るでしょ、抽象的な、そういうことを狙ってやった人なんですよ。上手っていうかね、そういうだからある詩みたいな感じなんですね。ポエジーとしてそれを演出したという感じなんです。あの、ね、面白いのね、この人だからね、あのエッセイもいっぱい書いてるんだけど、うん、もうエッセイなんでね、電信柱のある宇宙とかね、そういうエッセイも宇宙行ったみたいな宇宙まで行きますかみたいなねそれエッセイなの？エッセイ、まあまあ、そう、エッセイ集のその本がね、あって、あ、なるほど、ね、本のタイトルに電信柱のある宇宙なんて本があるぐらい電信柱にこだわり続け、まあ、空間という意味だね、要するに宇宙というのは劇全体が電信柱が一本立つ、それだけで劇空間になるんだみたいな、それ大掛かりのセットなんか組まなくても、うんうん、みたいなポリシーのある人で、かなり電信柱にはこだわりのある方、のようですね。最近はね、東京都は電信柱のない街を目指しているそうなんですけど、はい、地中に埋めちゃってね、うん、そしたらまあ何なのか分かんない。いつも同じ電信柱、毎回違う、毎回作り変えてるし、 あとだからなんかそういう、こだわりがある、うん、やっぱ有名な人だから、あのオマージュさ、その人にオマージュを捧げるような舞台が出ると、まあ、電信柱結構パロディ的に使う演出も多いですね。電信柱100本振ってくるとか、あの、まあ言ってみればおちょくりなんですが、まあ別役見ると言えばみたいな感じで、よ待ってましたみたいな感じで電信柱がジャーンと出てくるとかねありますですね。あの、後でこの話もちょっとだけするけど、あの平田織座さんがね、このマッチュリの少女を演出したこともあります。平田織座さん何でもやってるね、すごい、小町風でもやってるしほぼやってるんですけど、マッチュリの少女をやった時は、うん、あの電信柱にでっけえマッチを一本ドカンと刺すちょっと笑えますね。笑えるね。そう、マッチをドーンと一本でぶっといマッチをね舞台に立つときらしいですよ。オラオラっつって、これが電信柱じゃあ俺のみたいな面白いですよね。面白い、うん、
まあ、みたいな、まあ、別役といえば電信柱というイメージも実はあるっていう感じですね。まあ、だから今も言ったんだけど、セットというものがね、ただの場面の意味を伝える書き割りじゃないんだよと。人物の心情とかムードまでも伝える、まあ、その抽象として役割、ただこれも完全に小劇場の美術の元祖ですね。今の小劇場ほぼそうでしょ。だからその抽象的な何かによってなんか舞台のイメージを作るっていうの、だからまあそれも方法をね始めた人です。すごい。あとはね、登場人物がね、とにかく丁寧に話す。あの、この野郎とかバカ野郎って言わないんですよ。なんとかなんですねとか、なんとかなんだわとか、それはこういったわけだねとか、そういうなんか翻訳帳というのかな、そういうね、丁寧な語り口っていうのがね、これがね、またね、徹底するとね、非常に幻想的な雰囲気になってくるんだね。現実感がなくなっていくわけ。ここってどこなんだろうみたいな、ほんとね、外国みたいな感じがしてくるんですよ。それもね、狙いですね。なんか詩的になってくるんだね。非常に登場人物がみんな理知的で理性的で、あの、その丁寧なとにかく言葉を使う、私はこうなんですがとかいう風に喋るってこと、なんかね、時代がよくわからない。そうなんですよ、うん、だからその匿名性がとにかく高いっていうことだね、全体的にね。でね、あと俺が個人的にまあすごいなと思うのはね、この人もね、あの宮沢清さんと同じで、まあ宮沢清さんが同じだと言うべきなんだけど、時代的に、全く資料とかを使わないで自動筆記で書くらしいんですね。へー。だから書き始めるまでは何を自分が書くかわからないという、この人もある種天才型の作家で、ただシチュエーションさえ決まってしまえばあとはもう書いていけるという、まあ、あとはね、喫茶店で書くとかねいろんな風文がありますよあの、ね、家では書けないらしいですね。必ず喫茶店で書くもんだから、まあ別役みのるが通った後の喫茶店みんな知ってるみたいなねなんか5、6軒はしごして書くらしいんですよ。なるほど。だから喫茶店をとにかくはしごして書くという、アトリエっていうかね、自分の書斎はないらしいんですね。街が書斎だとかっこいいですね。そう、すごい、ノマドだね。そう、ノマドなんです、うん、元祖ノマド。元祖ノマド。60年代にもうノマドやってた、まあ、そんなやついっぱいいたと思うんだけどねまあ多分ね、あの単純に学生の時ね、コーヒー一杯で5時間とか粘ってたのがね、習性として残ってんじゃないかと思うんですけど、貧乏学生の習性なんじゃないかと思う節があるんですけどね。まあそんな感じでした。でまあ、あとね、なんかやっぱ同じ世代の人だから、唐十郎さんとかと仲良かったらしいですよ。うん、あの唐十郎さんとね、あの喫茶店でね、お互いのね、作品のね、批評の試合一個とかもね、したようなことがね、あるっていう噂ですよ。多分あの中央線あたりで管巻いてたでしょ進撃の悪くとか言ってね、やったでしょ、きっとみんなで、いいね、っていうような時代でしたという、はい、じゃあお話に入っていきましょう。